美味しすぎて分からなかった。そうだよ。おかしくなんだっけ、なんか残ってる残像みたいなのが。年賀状とは違う。年賀状。起きたよ、いっちゃん。起きてきた。早いね。出たら早いね。お、来た。いいじゃん。うち向いてる。眩しい。ちょっと。それも美味しいね。丸太入れるな。来てきた。神々しい。ミキの頭。ハゲてないよ私。目ついたら三千円ぐらい。これどこに行ったら。あなたの顔みたい。おお、わかる。まん丸だ。2人も取ってあげる。ああ。いいよいいよ。いいじゃん、写真撮る。写真撮る。